はい、皆さんどうもこんにちは、ひろしの隠れ家です。今日のひろしの隠れ家は、今買っておくべきウイスキーということでですね、まあウイスキーの雑談をしていきたいなと思います。まずね、今買っておくべきウイスキーとはこちら、じゃん、マッカラン10年ファインオーク、こちらをですねおすすめしたいなと思います。こちらはですね、サントリーさんが正規代理店になっているシングルモルトスコッチウイスキーになっています。なぜね、じゃあこの今買っておくべきかと言いますとですね、多分そろそろこのマッカラン10年ファインオークは市場からなくなるんじゃないかなと思っています。ネット上でもですね、定価で売られているところがね、ほぼ今なくなってきていますね。でちなみに定価は5000円なんですけれども、正直一番多く出回っていた頃っていうのは実売の3000円前後でした。安いところだと2800円とか900円で売られてた時代もありましたね。これはですね、4年くらい前に3200円ぐらいで私はね買いましたね。で現在はね、安くても5000円後半、5500円とか5700、800円ぐらいで確か買えると思います、ネット上で。多分まだね、若干在庫が残っていると思います、ネット上見ても。私は確認しましたね。でこのね、マッカランのシリーズっていうのは、シェリーオーク、ファインオーク、ダブルカスク、トリプルカスクシリーズで、この年数表記、10年とか12年とか18年とか30年とか10っていう年数表記があるのがそのシリーズなんですけども、このファインオークシリーズっていうのが2018年で確か終了したと思います。だとするとすでに実はね、これファインオーク10年もう終盤になっているはずですよね、確かね、なっているんです。なので確かね、もう、まあ、まだ手に入るんですけども、ネット上でも売ってるんですけども、そろそろ手に入らなくなるんじゃないかなと思って、まあ、今買っておくべきウイスキーにしたんですけれども、ただ値段的にもそうなんですけども、まあ、本当に買っておくべき理由っていうのは、私は値段以外にちょっとありまして、私マッカラン好きなんですけども、マッカランが好きな方はこの10年というね、若い熟成のマッカランを飲む、もしかしたら最後の機会になるかもしれないので勧めてるんですよね。でですね、今出ているシリーズっていうのはレアカスクシリーズ、あとクエストコレクションとかのようにね、年数表記のないものが主流になってきています。で年数表記がないと飲んでみても、あ、若いのかなとは思いながら飲むことはできるんですけども、確定の味ではないじゃないですか。その点ね、この10年表記というものがあれば、この味わいが、あ、マッカランの10年ものの味わいなんだなと、こう噛みしめながらね飲むことができるんですよね。だからそれはね、本当に貴重な体験になると思うんですよ。なかなか10年というね、若い熟成をこれからね、気軽にもしかしたら飲むことができなくなるかもしれないので、ちょっとね、だからそういう機会を今のうちに、買えるうちに買っておいた方がいいんじゃないかなということで、このマッカラン10年のファインオークを進めています。本当にね、これマッカランの短期熟成って今後もしかしたらね、こうやってオフィシャルで出ない可能性があるので、すごくね、価値があるんじゃないかなと私ね個人的に思っているので、ぜひね、今買っておくべきウイスキーにね、あげさせていただきました。早速ね、ちょっと少しね飲んでみたいなと思います。せっかくなんでね。はい、いい感じですね。あ、やっぱり香りがね最高にいいですね。でね、このファインオークシリーズっていうのは現在はね、トリプルカスクシリーズみたいな感じで、シリーズに多分なってるのかな、確かそうですよね。でトリプルカスクシリーズっていうのは、まあ今普通に売られてるんですけども、確かこのファインオークシリーズは普通に実は貴重なボトルになるんですからね、これからはね。まあ、でもまだ売ってます、本当に。ぜひね、興味のある方探してください。でこのファインオーク10年の樽構成っていうのが、ヨーロピアンオークのシェリーダルとアメリカンオークのシェリーダル、そしてアメリカンオークのバーボンダルの
熟成のものがブレンドされたタイプになっていて、10年近く前はね、マッカランの確か10年のシェリーオークっていうのもね発売されていましたが、確かね 7,8 年ぐらい前に終売になってね、今ではね凄まじい価格でオークションで取引されてましたね。2万円近い価格になんかなってましたね。あーいい香り、最高に蜂蜜のような甘い香りがしますね。まあ、ちょっと本当にね少しやっぱり若い香りもするので、これすごく興味がいいですよ。10年もののマッカラなんでなかなかねこれから本当に味わえなくなる可能性があるので、本当に今のうちにね楽しんでおくっていうのもいいですね。あー味わいも美味しい、マッカラですねやっぱりね。蜂蜜のような甘みと、あとね麦芽の甘みが結構あって、あと程よい苦味、マッカラの特徴はあるんですけれども、やはりね若さを感じる味わいになっていますね。あとねシェリーオークなんかと比べるとやっぱりライトな味わいになってて、12年ものと比べてもやっぱりあの荒々しさがね少しこう目立つような、もうねピチピチの味わいになってますね。でもすごくね美味しいですね。私はねすごく好きな味わいです。うん、いいですね。やっぱこの短期熟成のマッカランっていうのがね、もしかすると今後なかなか味わえない可能性があるので、ぜひねこうやって飲んでいただきたいなと思っているわけですよ。はい、本当にねこの体験をぜひねしていただきたい、皆さんにも。はい、ぜひね皆さんの中で興味のある方、やっぱりマッカランが好きな方とか本当にこういうの興味がある方は、マッカラン10年ファインオークをぜひね味わってみてください。まだねギリギリ多分ネットで5,000〜6,000いかないぐらいで多分買えると思うので、まあ、これがもしかしたら最後のチャンスになるかもしれないので、ぜひね味わってみてください。 Enjoy! Stay home! ということでですね、今日のヒロシの隠れ家は今買っておくべきウイスキー、マッカラン10年ファインオーク、こちらをですねご紹介させていただきました。ではまた。